猫がいいっていうことだったんですけど、なんかなんで猫が良かったか話聞かせてもらっていいですか？何かで調べたらしくて、本人がなんか前世が猫だったみたいで、でもそれがすごいずっと猫じゃあいつもなんか何かあると猫、動物やったら一番猫がなんか近くに感じるっていう感じ。あ、そう。すごい本人は猫アレルギー、あ、そっか、そうです。なんやけど猫が猫に思いがある。そうなんや。うちにもいてるけど、どんなに痒くなってもくしゃみが出ても大好き。猫のそばにいたい。あ、そうなんや。そっか、お家で飼ってはる。そうか。今だんだんなんか下書きで姿が見えてきましたけど、気に入る感じになるといいですけどね。なんかでもアイディア出してもらえるとすごいやりやすいですね。あ、そうか。いやでもこの誕生日の前にそうです。してもらえると思う。10歳で次11歳ですね。10歳。そっか。楽しみ。また色が入ってきたら全然違うと思うから。すごいいい記念になりそう。
どう面白い面白い。何書いてあった？猫だ。猫ちゃん。すごい腕の方はなんかでも本人が尻尾を腕にやりたいって。だから上げたら動いてるみたいな。来たらだって取れちゃうやん。そうそう。